自立とは、大人になるとは？そんな疑問を抱え、大学3年生の頃に初めての一人暮らしを決意した。初めての一人暮らしは、家賃を抑えるため、市街の2階建てアパートの1階にワンルームの部屋を借りた。築年数はそれほど古くもなく、大家のおじいさんも人が良かったため、とりあえず大学とバイトのアクセスのしやすい土地に決め、一人暮らしを始めた。初めての家事や公共料金の支払い、住民税など困惑することが多かった一人暮らしだが、何より私にとって高く立ちはだかった壁は孤独である。実家暮らしの頃は意識もしなかったが、親兄弟のいる一軒家で20年間過ごしてきた私には、家に帰ってからの一人の空間はあまりにも静かで虚しく、心に言いようのない寂しさを感じさせてしまっていた。荷物の整理も落ち着き、駅から自宅までの最短ルートも徐々に覚えてきた頃、帰宅し、玄関を開け、申し分程度の廊下を抜けて、寝室兼リビングへの扉を開けると、ベッドの上に白地にミルクティーのような薄い茶色と黒い毛の入り混じった痩せた三毛猫がいた。自分の部屋のはずだが、まだ自宅感覚がそらぞらしい不慣れな自宅で、予期せぬ先客の登場に戸惑い硬直していたが、20センチほど開かれたガラス窓から吹く風にオリーブ色のカーテンが揺れているのに気づいた。先客、いや来客の侵入経路は、春だが暑くなってきた昼間に窓を開けたこと、掛け時計をまだ購入しておらず、時間を確認するのを怠り、急いでバイトに向かったため、窓を閉め忘れたことが原因だと悟った。猫は少し白地の体に汚れが目立ち、痩せた体は野良猫らしさが漂っていたが、その割に毛並みは良く、猫が動くとふさふさとした首元から覗く赤い首輪についた鈴が小気味いい音を奏でており、飼い猫らしさも兼ね備えていた。荷物をフローリングに置き、猫と触れ合ったことのなかった私は、恐る恐る中腰になり、猫に右手を不器用なチョキのような形で近づけた。猫は鼻先で私の硬直した指先をスンスンと嗅ぎ、嗅覚による取り調べを始めた。自宅のはずだが、取り調べを受けているという印象もいかがなものかとは思うが、何しろ猫があまりにも堂々とベッドに居座っていたものだから、迷い込んだのは私なのではとの錯覚と、猫という未経験の動物の扱いに戸惑っていた私は、完全に猫にマウントを取られ、猫の嗅覚検査が終わるまでじっと息を潜めていた。一通り手の匂いを嗅ぎ終わった猫は、不意に頭を手にこすりつけ、その仕草は撫でてと言っているように感じ、猫のふさふさした方を指と手の甲で撫でると、満足そうにゴロゴロと喉を鳴らして、頬ずりの勢いをこれでもかと激しくしてきた。そのまま撫で続けると、コテンと側面から体をフローリングに横たえ、お腹を撫でるように両手を空に差し出し、お腹への愛撫を所望してきたので、望み通りお腹をさすると、ゴロゴロと喉から鳴る喜びは少し大きくなった。その姿が愛くるしく、私はバイトの疲れや、この珍来客への戸惑いも一切忘れ、猫とじゃれていった。首輪のことも気になり、猫がいつでも帰っていけるように、窓を開け放したままにしておいたが、その日はシャワーを浴びてこようが、夕飯の支度をしていようが、猫は部屋から出る様子はなく、仕方なく、個人的にはいてくれてまんざらでもないのだが、猫と共に過ごした。その日から窓を少し開けておくと、猫が不意に部屋に訪れ、気まぐれに外へ出ていくといった猫と私の不思議な生活が始まった。孤独を感じていた私にとって、猫の来訪は嬉しいものであり、キャットフードやトイレシート、猫砂などがしばらくすると部屋の片隅に置かれるようになり、猫は警戒もなく私が用意したキャットフードを食べ、猫砂で排泄をした。猫の丸い目と愛くるしい仕草の虜になっていた私は、猫との時間を楽しむ一方で、飼い猫だと思っていた猫が、飼い猫がふらっと遊びによる遊び場にしては、猫がこの部屋で過ごす時間が多いこと。猫は外に行っても、部屋の周辺を少し徘徊、散歩する程度で、
遠くまでは行っていないことに気づいた。真っ白な体に土ぼこりかで汚れた猫を一度思い切って風呂に入れ、嫌がる猫を念入りに洗っていると、猫の赤い革製の首輪におかきと書かれた刺繍を見つけ、猫の名前がおかきであること、おかきは飼い猫であることを知った。しかし、飼い猫にしては飼い主が探しに来るわけでもなく、近所で猫探しをしているといった話を聞くことはなかった。おかきは私といるときは、私に甘えるか、外に散歩に行くか、寝てるかが大半だったが、時折窓から外の遠くをじっと見つめて、長い時間動かないでいる後ろ姿を見かけることがあった。おかきのそんな哀愁の漂う後ろ姿を見ていると、私にはおかきが飼い主の帰りを待っているように思えてならなかった。私ではない、本当は一緒にいたはずの自分を捨てた飼い主の帰りを。おかきは自由気ままに外と部屋を出入りしていたし、鍵のかかっていない網戸なら、器用に丸い手と爪を使って網戸を横に引き、外と部屋を出入りすることができた。自由で飼い主もおらずに、どこにでも行けるはずのおかきは、それでもこの部屋から離れようとはしなかった。外に出かけても、必ずこの部屋に帰ってきて寝て、毎日窓から外の世界を見続けるのである。そんなおかきの様子を見て、私は大家さんに前のこの部屋の飼い主のことを尋ねた。秘密保持というものがあるので、詳しくは話せないが、一人暮らしの男性が猫を飼っていたこと、どうやらたびたび来ていた彼女と一緒に暮らすことになったが、その彼女が猫アレルギーがひどく、猫をどうするか悩んでいたことを知った。どういう経緯があったにせよ、おかきを捨てた前の住人に、憤りともう一度おかきに会ってあげるべきだと、おせっかいな気持ちに突き動かされた私は、学業とバイトの時間を縫って、おかきの飼い主、前の住人の男を探した。このご時世便利なもので、SNS とネットを駆使して、前の住人が、現在はこの市街の町から電車で40分ほどの市内に住んでいることを知り、土曜日の日中に男を訪ねた。突然の見知らぬ学生の来訪に戸惑っていた男だが、事の次第を説明すると、玄関を開け、部屋に私を迎え入れ、詳しい話を聞きたがった。部屋は 1LDK の若い男女が同棲している様子が伺える。お揃いのマグカップや写真立てが見かけられた。男はおかきを手放さなければならなかったこと、彼女のことに気が向いてしまい、おかきを捨てた自分の非道さを強く恥じていた。許しを請うわけでもなく、ただ一目、おかきに会いたい。もし可能なら、おかきをこの家に引き取りたいと話す男を、私は現在の私の部屋、数週間、数ヶ月前までは男の部屋であった、おかきの待つ部屋へ連れて行った。外の様子を見ていたおかきだが、私たちの帰宅とともに、こちらを見て、嬉しそうに寂しそうに近づいて甘えてきた。久しぶりの飼い主とのスキンシップで嬉しいのか、おかきはゴロゴロと強く喉を鳴らし、男は涙ぐみながら何度も謝っていた。おかきといる時間が好きだった。孤独を癒してくれ、おかきにも情が移っていた私は、寂しいが、おかきの幸せのために、男におかきを引き取ってもらうようにした。すると、男は謝罪と感謝の言葉をたくさん述べて、おかきを現在の 1LDK の部屋に連れて帰る準備を始めた。帰り支度も整い、おかきを連れて帰ろうと、部屋から出ようとすると、おかきは男の腕の中でもがき、暴れ、抵抗し始めた。帰りたくないという意志、ここにいたいという意志は、この部屋にいる者はすべて察し、飼い主の帰りを待っていたはずのおかきの行動に驚き、戸惑った。何度連れ出そうとしても、玄関を出ると男の腕から逃げ出し、部屋の中へ一目散に帰っていくおかきの姿を見て、仕方がなく、おかきはこの部屋に留まることになった。後日、大学の猫の生態に詳しい教授に話を聞いた。猫は縄張り意識が強く、自分のテリトリーを変更したり、縄張り内の変化を嫌う生き物であるという。窓から外の世界を観察するのは、憂いに浸っているのではなく、自分のテリトリーから見える外の世界に変化がないかをチェックし、今日も自分の縄張りには異変がないかを確認しているのだという。おかきは
自分を捨てた飼い主を嫌っているのではなく、ましてや飼い主を待っていたのでもなく、自分の生活のテリトリーを、縄張りを守っていたのであった。